じゃあ3組さ立ちましょう。行きますよ。はい、2組さはい、それでは先頭さん、アンカーさん先頭です。目のサイズも違う。目の色違う。そっちね。目の色違う。普通に向いて。まだ見たい。2匹しかいないので。どこにいる？みんな飛んだんだよな、岩を渡ったの。じゃあ釣られてあいつがさ、渡ってさ、渡ったよ、怒ったほんで。そっと怒ったよ。やったんだ。見ちゃったよ、見てたよ。手が出なかった。おばさんと怒った。釣られて、だって女性。引っかかるだろお前。バカですね。引っかかるんでまっくるわな。何してんのお前。得意の電気だそれ。ここはひっくり返るよ。出たんじゃない？で帰るんだよ。走って帰るの？そして帰るのかな。お
のレンズ持たそう。ここですか？やばいやばい。ちょっと私取れない。みんなが往復して戻ってきて一人でここの調子してた。なんかわけわかんなないんか落下物があったぞと思って。福ちゃんどうした？こんな子取ってるからいるのかな。朝一番で電話したいのかおいで。おいで。あ、来た。来た来た来た。おいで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 。あ、来た。
ギャラクシーで違うのか。全然足りないじゃん、俺朝から行ってた。なんか転んしないかな。ねえ。県外だ、県外。お腹。県外。ピーちゃん県外。コロンコロン。泣いてる。こっちで。腹減ったか。痛いよ。なんかもうフェードアウト。フェードアウトしたよ。尻尾だけ。悔しい。悔しいね。誰もできないと思ってるんだけど、僕しかできないっていう。すごい悔しいよ。悔しかった。飛び寄せこれ。なんかやるやつ。なんかさ、枝剪定ばっかりして。今日に庭師だよね。ますます女の子らしかったね。おね。か細くなってきた。あ、ごめんなさい。ごめんなさい。全然大丈夫。あそこをくぐらないといけないんですよね。